ってまいりました。企業さんの唐揚げ定食です。ご飯に唐揚げ、うまそうですねこれ。サラダにお味噌汁でおうどんがついてますね。おしんこもちろんですね。はい、それはいただきます。わかんない、ちょっとわかんない。タイプはソースがつゆにつけましょうかね。
れ様です。ちょっと